家なしです。ビーストオブリインカネーションの感想です。結論から言うと賛否両論、めちゃくちゃわかる。私もまさに自分は7980円分楽しめたのに人にはおすすめできないという感情なので、何が楽しめたのか何が合わなかったのか感想共有します。自分に合いそうな作品か、あるいは自分の感想と合うか、ぜひ最後まで聞いてください。知らん人マジ知らないタイトルだと思うので45秒だけ概要共有。本作は8月4日に発売されたダーク系の新作 RPG です。開発元はゲームフリーク、言わずと知れたポケモンの会社で、ポコアポケモンもレジェンズ ZA もここ。あらすじとしては文明が崩壊し汚れに覆われた西暦4026年の日本が舞台。感情を理解できず記憶も持たない少女エマが汚れ人として疎まれながら腐食犬クーと共に旅立ち、汚れの元凶である輪廻の獣を討伐するというストーリーです。システムとしてはリアルタイムアクションとコマンド選択を融合した死にゲー、いわゆるソウルライク系のアクション RPG です。高難易度、日本舞台ってところは赤狼っぽくて、リアルタイムとコマンド選択の融合ってところはエクスペディションっぽくて、人工物が朽ちて自然に飲まれた景観なり、敵が無機物だったり、BGM の感じはニーヤっぽいですが、大体合ってます。概要そんなところにして、続いて良かった点と合わなかった点をご紹介。まず良かった点。この要素嫌ってる人も多いんですけど、私としては道中がここ最近プレイしたゲームの中で一番面白かったです。このゲーム、道中が横幅広めの一本道になっていて、そこを進みつつ雑魚をボコして一番奥でボス。これを繰り返すんですけど、進むっていう行為と雑魚戦が両方面白い。まず進むって方なんですけど、主人公のエマが自分の髪を植物のように伸ばせる能力があって、ジャンプボタン長押しするとこんな感じでふわーっと高く跳躍できるんですね。ピョンって高く飛ぶんじゃなくて、一回軽く飛んでその後重力で落下しようとするところを自分の髪に支えられながらグググって上に持ち上げられる感覚。これがまずめちゃくちゃ気持ちいい。それに突っ立ってる時に長押しすると向いてる方向に髪を伸ばすことができて、さらにマップ上飛びつけるポイントも用意されていて、例えばどう考えても対岸渡れないだろってところも、まず水平に髪伸ばして接近した後、大ジャンプを駆使して距離を稼いで、最後に飛びつきボタンを押すことで渡れたりします。縦にも横にも機動力があるのもあって、マップも立体的で進みがいがある作りになっています。立体的なマップってどう進めばいいかわからなくなりがちなんですが、しれっと進行方向に金色の蝶が飛んでたり、壁に矢印の絵が描かれていたり、青いオーラみたいなものが進行方向上に流れていたり、それとなくガイドされていて、私ががっつり道に迷ったのは21時間で1回だけでした。相当気使ってマップ作ってると思います。小さな足場にもちゃんと立てて、込み入った場所まで行ける分、そういった場所にもう少し報酬があれば、あと見えない壁がもう少し少なければ、より探索のモチベ湧いたなとは思いつつ、山岳エリアとかは進んでるだけでも楽しかったです。で、この髪を伸ばして大ジャンプする仕組みが雑魚戦の面白さにも貢献していて、平場でも暗殺できるんですよね。ちょうどこの前朝栗やったんでそれで例示しちゃうんですけど、朝栗で一番気持ちいい瞬間って、まともに戦うとパリーされまくって苦戦する強敵も気づかれないように近づけばワンボタンでぶち殺せる暗殺が決まった時、中でも高所から飛び降りつつ真下の敵を殺す落下暗殺が私はベスト脳汁アクションなんですけど、これと同じことができます。ここから暗殺できますよってほのめかすように敵の近くに小高い足場があるので、そこから紙を使って敵の真上まで行って暗殺する。なんならただの広場でも敵の視界に入らないようにちょっと遠いところから大ジャンプして敵の上にふわっと浮いてそのまま落下して暗殺できます。別に背後取れば飛ばなくても暗殺できるんですが、この動きが気持ちよすぎて一生これやってました。中には地上の雑魚とその上に浮いてる機械の雑魚がセットになっていて、機械の雑魚を弓で撃ち抜くとそいつが落下して爆発して地上の雑魚2体が爆風に巻き込まれて死ぬっていうのもありました。このピタゴラスイッチ感もまた気持ちいい。で、気持ちいいポイントは暗殺だけではなくて、このゲームってフロムゲーほどではないにせよ敵がガンガンパリーしてくるのもあって白兵戦が結構シビアで、1対1はもちろん複数人相手にすると大体死ぬんですけど、打開策が幅広に用意されていて、例えば共鳴加速って言って短時間自分だけスピーディーに動けるアクションがあるんですが、この時間中はパリーされないのでタコ殴りにできます。あとインヌの空にアクション使わせることで敵を上空に吹っ飛ばして、でその状態の敵だと条件満たせば一撃死が狙えます。それとさっき紹介した通り遠距離武器もあるので、例えば5体の雑魚がまとまって歩いていた時に一番強い雑魚を落下暗殺で倒した後、空のスキルで手近な敵を1体追加暗殺して、で共鳴加速で時間止めて1体ぶっ飛ばして、でさらに空コマンドで上空に飛ばして暗殺して、残り1体だけ白兵戦でゴリ押すみたいな、いろんな手段を使って数的不利を打開できるので、この一連の動きが楽しい。朝栗と同じく白兵戦だとしんどい相手だからこそ暗殺とか時間止めてボコせた時のチート感っていうか、やってやった感が気持ちいいんですよね。メディアインタビューでも語られてたんですが、ステルスで攻めるか空にコマンドを出すか正面から切り合うか、アクションが苦手な人にも選択肢が用意されていて、中でも本作珍しく遠距離攻撃が結構強くて、私は安全圏からチクチク戦うのが好きなので遠距離攻撃ビルドにして開幕前段ぶっ破してボスの HP を4割ぐらい削るのが快感でした。あとここについてはエクスペディションと同じ話になるんですけど、敵の攻撃はほとんどこちらもパリできるので、被弾時のダメージはでかいんですけど慣れてくると結構パリできます。エクスペディションほどパリの猶予フレームが狭くないのと、あとこれも珍しいんですが、一回パリ入力して万が一ス
かっても、次パリー入力を許容するまでの時間が短いので、連打してもパリーしてくれるは言い過ぎなんですけど、結構ラフにボタン何回押してもパリーできるので、私のようなアクション弱者には助かる仕様でした。パリーできると空コマンドを使用するための技ポイントも増えて、で、空コマンド使うと火力も上がるし、攻撃成功時に HP 回復のボーナスも得るので、敵の攻撃に慣れれば慣れるほど加速度的に戦況が楽になるっていうのも、習熟を実感しやすい戦闘バランスになっていて私は好きでした。というわけで、機動的な移動跳躍で立体的なマップをガシガシ進めるのと、暗殺とか時間停止をはじめとした様々な攻め手で、数的不利を覆していく雑魚戦が楽しくて、結果道中がめっちゃ面白かったっていう感じです。一番良かった点は以上です。で、もう一個はおまけ的な話なんですが、クーが可愛い。可愛い犬を出しとけばいいだろ感。腹立つけどそうなんだよな。ステージクリアするたびにクーもご覧の通り汚れちゃうんですね。最初これ見た時、うわ、かわいそうだな、綺麗にしてあげたいなって思ったら10秒後にすぐ隣の区画でシャワーで洗えることを知って神ゲーじゃんって思いました。毎回ステージをクリアするたびにクーを撫でたり、クーに道具制作をお願いできるんですけど、そのためのメニュー画面に遷移して、汚れたクーを目にしてから、何やってんだ、シャワー浴びせんのが先だろうがって、自責の念に駆られるってことを数ステージやってました。あと戦闘中もクーが一緒に戦ってくれるんですが、シンプルにめっちゃ強い。初っ端から HP が主人公の3倍あるの笑う。両親は痛むんですけど、遠巻きからクー消しかけてずっとほったらかしてるだけでも相当敵を削ってくれるので、まさに頼れる相棒っていう感じ。ステルスで敵に近づいていたのに、俺の操作が悪いのか、クーが急にワンとか言って敵に検知される時もありましたが、可愛いからよし。ストーリー終盤にクーとの思い出せ的なシーンがあるんですけど、ベタベタですけど、やっぱり感情動かされました。良かった点は以上で、人によっては高低差があって迷いやすいとか、ボス戦以外は退屈とか、今私がベタ褒めしたところを批判してる人もいるので、ほんと感性って人それぞれだなとは思いつつ、でも私には激刺さりして、これだけで7980円の元は取ったなと思いました。じゃあ素直に人にも勧めればいいじゃんって思うかもしれませんが、次にご紹介する合わなかった点3点が今回は結構温度感が高くてって感じ。一つ目、カメラワークが良くない。まずそもそも主人公に近すぎる。近って思って慣れた手つきで右スティック下に動かしたらカメラ調整できなくてうってなりました。改めて類似作品を見ると本作だけ極端に主人公に近いってわけではなくて、ちょっと近いなーぐらいですし、やってれば慣れるレベルだったんですけど、一方で接敵した時のカメラワーク、こっちはやばい。ぐるぐる動くから何が起きてんのかわからなくなります。ボタン連打してぶっ飛ばすだけの無双系ゲームだったらまだ影響は少なかったんですけど、被弾一発の被害が大きいダクソライクのパリーゲーでこれは致命的に感じました。カメラ調整については発売日翌日に1週間以内にパッチを当てる旨アナウンスが来たんですが、これだけマップを丁寧に作り込んでる会社がなんで発売前にこの問題を検知できなかったのか。リリース時の出来でメタスコアとかメディアの各種評価も決まっちゃいますし、発売日ダッシュした私目線ではどうしても金を払ってテストプレイさせられたようなマイナスの印象を抱いてしまいますし、もったいないと感じました。合わなかった点2点目、使い回しが多すぎる。ゲーム通じて雑魚とボス全部合わせて20種類いたかって思っちゃうぐらいで、同じボス3回出てくるっていう批判があったんですけど、体感は3回どころか鹿とか5回ぐらい戦った感覚があります。開発サイドも後ろめたさがあるのか、ストーリー中もちょいちょい大塚明夫さんの激渋声で、色が違う、得意種だとか、同じ攻撃を仕掛けてくるとは限らない、気をつけろとか言うんですけど、いやほぼ同じだけどなって感じだし、バイオレットはバイオレットで桁違いの強さじゃとか言うけど、強さの体感も変わらない。各ボスの第2形態もビジュアルはちょっと追加で花が咲いたぐらいで、攻撃パターンも第1形態で A、B、C の3種類だったのがそこに D が追加されるとか、もう微調整レベル。終盤は道中の進路の立体性も弱くて、エマの汚れ髪のアクションを使う機会が減った上に、採用のボスも気質の連打っていうこともあってかなりしんどくプレイしていました。当然ボス1体作るの相当コストかかるでしょうし、一切使い回すなっていうつもりはないんですけど、敵の攻撃をパリしていく学習過程が醍醐味のこのゲーム性において、この使い回しの程度は許容しがたいレベルで、今回私のクリア時間は21時間だったんですが、ここまで希釈するんだったらプラグマタみたく10時間ぐらいで駆け抜けるストーリーにしてほしかったです。合わなかった点3点目、カットシーンのモーションの品質が厳しい。まず戦闘時のモーションは別に私は気になりませんでしたし、一部批判があるグラフィックの品質についても、ちょっとバイオレットとか不気味の谷を超えてない感は覚えつつも、そこまでクリティカルには感じませんでした。メディアインタビューでももともとハイエンドグラフィックを目指したのではなくて、自分の心の中にどのような感覚が残るのかっていう問いを大事にしたとのことなので、この点については所感はありません。ただ、そのグラフィックを動かすモーションの技術とか、あと演出の引き出しについてはかなり厳しいと感じました。基本的に各キャラずっと棒立ち、表情も一定で、動く時も首とかロボットみたいに A 座標から B 座標に直線的に動く感じ。動きも全部直列で、カメラ切り替え、話者のアップ、顔が動く、喋る、カメラ切り替え、話者のアップ、繰り返しという感じで、硬直的でテンポも悪い。感情が欠落しているっていうエマの設定だったり、あと終盤エマが感情的になる某シーンで、急に視点がエマ主観になるところとか、技術的制約から逆算でこうしてるんだろうなとどうしても邪推しちゃうんですけど、まだエマの表情筋がないのは設定と整合してるから理解できるんですけど、バイオレットとカグラの表情がストーリー上
最初から最後まで、そんで好感度をマックスにしてもずーっと鬱屈したこの表情だったのが個人的にかなり辛かったです。クーへの撫でるっていうアクションも、クーのモフモフな毛への接触判定はなくて、クーの近くに手をかざしているだけ。なのに撫でるっていう選択肢をわざわざ作っていたり、序盤と最終盤はカットシーンの連打で、しかもスキップ NG だったり、そもそもムービーの品質そんなリッチじゃないのに、オプション上シネマティックとパフォーマンスの2択があったり、開発が本作の強みと思ってる部分と実際の本作の強みがずれてる印象がありました。そういったモーションの品質もあって、ムービーもシュールに映っちゃう時があって、例えば最初のコロニー襲撃のシーン。あとこれは最終盤の超絶重要なシーンなのでワンカットだけに留めますが、クーが下から上にニュって出てくるシーン。この2シーンはやばいと思ってしまいました。というのもあってストーリーには没入ができませんでした。他にも細かい気になるポイントはあって、例えば行動中に NPC が話しかけてくる時があるんですけど、その間って野営地とかにインタラクションができないからもうブラッといいから早くその昔話終わってくれとか、神楽もうおにぎりの話いいからって思うとか、先行入力がスタックする仕様なのか、交戦中は回復薬とか共鳴加速のボタンを使った時の効きが悪くて、共鳴加速入ってくれって必死にスティックカチカチ押し込みまくったら、共鳴加速入ってその後すぐ解除されちゃって、思うような操作ができなくてしんどいとか、でもこういう細かいポイントだったら、最初に話した好きな点が激刺さりしたので、まあまあって思ってたんですけど、とにかくカメラワーク、使い回し、モーション、この3点が厳しくて、トータルでは7980円で人にはおすすめできないというのが正直な感想でした。以上です。メディアインタビューとか読んでても、これ別に皮肉じゃなくて、開発の人めっちゃ頭良さそうだったし、実際私もドハマりしたポイントもあったので、その人たちの頭の中にある構想が完璧にアウトプットされれば相当いい作品だったんじゃないかな感を覚えるんですけど、いかんせんそれを体現するための技術面が相当程度追いついてないと感じたので、ポケモンで稼いでるんだし技術持ってる会社買収しちゃった方が早いんじゃないかなと思いました。ただいずれにせよポケモンだけ出しときゃ誰も文句言わないゲームフリークがリスクを負ってこういう完全新作 IP を出してくれるっていうのは、今後また新しいゲームやらせてくれるかもっていう意味で私にとってもありがたいことだとは本心で思っていて、金を払ってる分作品自体には今回率直な感想を共有したんですけど、今回の経験を生かした次回作もプレイしたいと感じました。プレイ済みの方、どこが良くてどこは合いませんでしたか？未プレイの方、説明したゲーム性とか映像からどういう印象を受けましたか？感想ぜひコメントください。今後も皆さんが自分と合うゲームと出会えるよう新作ゲーム片っ端からプレイして面白かったやつもって思ったやつも紹介していきますので、よろしければチャンネル登録お願いします。動画化に至らない小ネタは X で語ります。そちらもフォロー何卒おつゆなし。